悪魔じゃない神様じゃない、あなたにお願いするのです。ブラックジャック、ブラックジャック、黒いマウント、今夜は週刊少年チャンピオンでおなじみの秋田書店の提供でお送りします。漫画漫画ってもこれは一味違うよ。月刊少年雑誌冒険王12月号は本日発売です。ハッスルよい子の話題を独占する面白い漫画がいっぱい。松本零士のテレビ漫画ランガードエース、貝塚博士の野球漫画エースの Q ちゃん、それに花子先生、ひょうたん、ギャリ園長などウハウハ人気キャラクターが今月も爆笑また爆笑の大活躍。そしてボリュームたっぷりの別冊付録が3冊、冒険王12月号は14大漫画大爆笑号。これを見逃したら大変なことになっちゃうよ。さあ近くの本屋さんへレッツゴー。ブラックジャック、日本人である以外素性も名前もわからないだが、その天才的な手術の腕は神業とさえ言われている。この謎の死者は今日どこかで滅を持ち奇跡を生んでいるはずである。ラジオ劇画傑作シリーズその2、少年チャンピオン連載、手塚治虫原作、ブラックジャック第3話、アナリアッシー。ブラックジャック先生、はじめまして。私はメイスン大佐。あなたのお名前は金々伺っておる。外科手術にかけては奇跡を生む腕だという評判ですな。そこでぜひ一つ手術をお願いしたい。私の息子です。たった今アラビアのシナイ半島の前線から運んできた。息子はアラブ戦線へ出ていたのです。そして重傷を負った。左胸部毛管重創、冠状動脈左側に破片貫入、レントゲンで見ると冠状動脈のすぐ横の心臓の壁で砲弾のかけらが止まっている。メイスン大佐、あんたどうしてこんな危険な患者をわざわざ日本にまで運んできたんだ。現地ですぐに手術すべきだった。それがダメなのです。息子はアナフィラキシーで。なんだって？アナフィラキシー。そうか、そうだったのか。アナフィラキシー、アナフィラキシー、アナフィラキシー、過敏症。この患者には麻酔が効かない。どんな麻酔薬にも体が拒絶反応を起こして激しい痙攣を起こす。これでは手術ができない。もし無理にでも麻酔をかけて手術しようとすれば患者は多分ショックで死ぬ。先生、息子を助けられるのはあなたしかない。藁をもつかむ気持ちってやつだな。いくらかかるかおっしゃってください。ズバリ現ナマで1000万円。1000万？4万ドルの手術料。嫌ならやめるさ。これは危険な手術なんだ。あんたたち軍人は決死隊を組んで敵中に踊り込むだろう。こっちもそのぐらい命がけなんだぜ。俺はな、手術が失敗すればあんたに命を取られたって別に文句は言わんよ。いいよかろう、すぐ始めてくれ。息子がもう一度前線に出られるんなら4万ドルは惜しくない。患者はアナフィラキシーだ。普通の麻酔薬は使えない。そこで手術は電気麻酔で行う。150ボルト、毎秒700サイクルの交流電波を患者の頭部にぶち込む。強さは130ミリアンペア。よし、電流流せ。ただいまから開胸手術を行う。胸腔を開き、心臓が露出したところで一時心臓を止め、刺さった砲弾の断片を抜き取るんだ。第五肋骨を切除。メス。第二鉗子。よし。
どうだ。今から電流を流し心臓を1分間止める。少しでも手元が狂ったら大出血、患者は即死だ。メイスン大佐、手術が終わりました。ブラックジャック先生からの伝言です。で、手術は成功、1年後にはヒマラヤへも登れる。本当か。おめでとうございます。 ありがとう。先生に伝えておくれ。今夜6時にホテルのロビーでお待ちする。お礼の食事にご招待したい。あ、そうだ、看護さん、あなたもこれから1年息子の面倒を見てもらう方だ。あなたもご一緒にご招待しよう。でも私は。ええ、ぜひそうしてくれてない。こんな異国で息子の手術の成功を祝ってくれる人間は他には誰もいないのだから。いや、あなたは騎士に勝る名医だ。私は30年間軍にいるが、あなたのような軍医がいたらさぞかし安心なことでしょうな。息子さんは全開したらまた軍隊ですか。もちろん戻すつもりです。私の家は代々軍人の家系で、国のために戦って勇ましく死ぬことは我がメイスン家の誇りなのです。私のひいおじいさんもじいさん、父親も孫もみんな戦場で死んだ。いつか私もそうなるだろう。しかしやられるばかりではありませんぞ。私はベトナムで200人、アラブ戦争では35人を殺した。その前の太平洋戦争ではジャップを87人、今度のアラビア戦争では421人を。悲しい男だ、メイソン大佐。人間を殺すことを楽しそうに喋りやがる。それもうまそうに食事をしながら。本当に人間の命を救うのを使命になさってる先生のような方もあるというのは。俺か。俺は人間の命を救おうなんて思っちゃいない。俺が手術をするのは彼のためだよ。先生。しかし気になるな。君はどうだい。何がですの。いや、さっき病室で見たメイスン大佐の息子さ、なんだかひどく辛そうな顔をしてた。あれは胸の傷のせいばかりじゃないな。ブラックジャック、出てこい。メイスン大佐、どうしたんだ。ここはあんたの国じゃない。そんなものを振り回してもらっては困る。うるさい。ジョージは、ジョージは。何、ジョージ。あんたの息子さんがどうかしたのか。死んだ。痙攣を起こしてな。明らかなアナフィラキシー症状だ。ショック死だ。貴様のせいだ。貴様が息子を殺したんだ。そんなバカな。この人殺しの偽医者め、薄汚いジャップの潜り医者め、今度は貴様が死ぬ番だ。わしの玉を喰らえ。先生、危ない。君、後を追ってきたんです。病院で必死にお止めしたんですけど、こうするより仕方ありませんでした。もう聞いてください、大佐。ジョージさんは自殺なさったんです。ご自分でご自分の体に麻酔薬を注射して。なんだと。僕は何のために助かったんだ。あんなところへ戻るくらいなら死んだ方がいい、そうおっしゃって。そうだったのか。大佐、このピストルはジョージさんからお預かりしたものです。あの方はおっしゃいました。メイスン家の名前を汚した息子は天国で笑って地獄へ落ちる親父を見てますとね。先生、メイスン大佐助かるでしょうか。何とも言えないな。ただしこの大佐があと1000万円出すといえば命だけは保証するがね。アナフィラキシー過敏症。
体も心も傷つきやすかった一人の少年の物語。漫画漫画っつってもこれは一味違うよ。月刊少年雑誌冒険王12月号は本日発売です。ハッスルよい子の話題を独占する面白い漫画がいっぱい。松本零士のテレビ漫画ランガードエース、貝塚博士の野球漫画エースのキューちゃん、それに花子先生、ひょうたん、ギャリ園長などウハウハ人気キャラクターが今月も爆笑また爆笑の大活躍。そしてボリュームたっぷりの別冊付録が3冊。冒険王12月号は14大漫画大爆笑号。これを見逃したら大変なことになっちゃうよ。さあ近くの本屋さんへレッツゴー。ラジオ劇画傑作シリーズその2、少年チャンピオン連載、手塚治虫原作、ブラックジャック。出演岸田真、江住秀明、武藤玲子。劇団コマドリブラックジャックギャング団。音楽木田隆介、歌北川富美、脚色佐藤誠でした。週刊少年チャンピオンでおなじみの秋田書店の提供でお送りしました。から手術をしてください。